今日は ZV-1 を使って我が家の咲いたユリを撮影します。ジンバルを使って手ブレを修正してみました。ピンクカサブランカ、今が一番の見頃となりました。ユリはゴージャスですね。花も大きいです。両手持ちでやってます。ジンバル、こちら何ていうのかな、色はわからない、品種はわからないけど紫っぽいカサブランカです。こちらも花大きいです。このつぼみは多分白いカサブランカの花が咲くかな。こちら超特大級の花も咲きました。オレンジカサブランカと思ってたんですけど、オレンジか黄色かちょっと見分けがつかないですけど咲き始めました。こっちがイエローなのかゴールデンなのかオレンジなのかちょっと区別がつかないですけど、こちらもだいぶ咲き進みました。上の方が咲いてるのでだんだん終わりに近いです。こちらも上の方が咲いてるのでだんだん終わりです。いかがですか、手ブレ補正。やっぱりジンバルは使ってると違うと思います。一応手ブレ補正もカメラの設定で入ってはいるんですが、以上、カサブランカでした。